今回は高橋克彦の兄弟を朗読します。そういえば、え？あの兄弟、まだあるかな？兄弟って、どうしてそんなものが気になるの？いや、子供の頃、年尾から見せられたことがある。明治のものだと聞いたな。確か戦争中、おじさんが得意先の屋敷から預かったって。親戚の集まっている広間に続く長い縁側を案内されていたら、庭に土蔵が見えた。古い兄弟のことを思い出し、前を歩くミサヨに尋ねてみた。ミサヨは死んだいとこ年尾の妻である。びくっとその場に立ち止まり、振り向いたミサヨの顔には怯えがあった。年尾の家は東北の小都市で料亭を営んでいる。叔父が亡くなって一人息子の年尾が家業を継いだ。なのに10年と経たぬうちに年尾も叔父の後を追った。私より2つ年上だったから36、妻の美佐代は32か3。丸顔のせいか、初めて紹介された8年前と印象がまるで変わっていない。葬式の時はひどいやつれようだったが、この2ヶ月で完全に立ち直ったと見える。商売が商売だから、笑顔を繰り返すうちに悲しみも薄れていったのだろう。私はミサヨの丸い目を見つめた。年尾の新盆の法要に参列するほど暇な体ではないが、たまたま出張が重なったのでついでに足を伸ばしたのだ。私はテレビ局勤めなので盆休みも関係ない。あの兄弟を年尾さんが見せたの？ああ、本当に不思議なもんだったな。不思議ってどう？あれ、このうちの人間なのに見たことないの？ええ。鏡の表面に歪みでもあるらしくて、光の加減で物が二重に映るんだ。同じ物がじゃないよ。鏡は一面しかないのに、三面鏡みたいに違う角度の景色がかぶさって見えるのさ。そう言われても想像つかないわ。望遠鏡を逆さまに覗いたような映像が無数に重なって見えるといえば、少しは分かってもらえるかな。どうしてそんな風に映るの？裏に塗った水銀の厚さにムラがあるのと、ガラスの凹凸のせいだと年尾は言ってたけど、本当のとこはどうだか。それはいつ頃の話？中学に入って最初の夏休みの時だったかな。それからは一度も目にしてない。土蔵の一番奥に置かれてたけど、今でもある？あるわ、同じ場所に。そういや、年尾はあの時妙なことを。妙なこと？あの鏡には
現実とは違う世界が映るかも。そう言ったんだ。それどういう意味？鏡の凸凹のどれかが異次元からの光線を捉えることがあるんじゃ。敏夫さんのお母さんにはそんな話絶対にしないでね。どうして？兄弟のせいで敏夫さんがおかしくなったと信じ込んでるの。敏夫さんばかりじゃないわ、お父さんが亡くなったのだって。兄弟が原因だと？浩二さんは東京にいたので知らないでしょうけど、敏夫さんは亡くなる1ヶ月くらい前から毎日のように土蔵に入り浸ってたの。お父さんの時と同じとお母さんが心配してたら、あの事故。ハンドルを切り損ね谷底へ落ちただなんて今でも信じられない。対向車もない見通しの良い場所だったから居眠り運転だろうって警察が。違うのか？警察には言わなかったけど、敏夫さんはずっとノイローゼ気味だったの。家族を避けるみたいにして自分の部屋に閉じこもってたわ。子供たちが甘えても邪険にされたほどよ。おじさんの時は？土蔵の中で首を吊ろうとしていたんですって。幸い早めに気づいたから助けられたけど、それ以来頭が変になったって敏夫さんから聞いたわ。客商売なので隠してたけど。でもそれが本当に兄弟と関係が？本人は固くそう信じてるわ。だったら処分してしまえばいいのに。いくら気味が悪くてもお父さんと息子の思いがこもったものだから捨てられないみたい。その気持ちはなんとなくわかるわ。なら今でもあの土蔵にあるわけだ。ええ、誰にも覗かせないよう布をかぶせ、しっかり紐で縛りつけてね。へえ、そいつはちょっと不気味だな。でもお母さんの言う通りかもしれないって思うこともあるのよ。なんで？たまに用事があって土蔵に入るとね、布を縛ってる紐がいつもほどけてるの。田舎の法事だから時間が過ぎればただの宴会となる。途中で席を抜け手洗いに立った。散々勧められた酒のせいで足がもつれる。手洗いの窓から手入れの行き届いた庭が見えた。真正面の土蔵の扉が半分ほど開いて暗い闇が覗いている。食器でも出そうとして閉め忘れたのだろうか。手洗いを出ると縁側に下駄があった。酒の酔いも手伝って庭に降りてみた。扉に近づき土蔵の中を覗く。カビ臭い匂いがする。書画骨董の類は母屋の方に保管していて
ここには日用品しか置いていないと敏夫に聞いた覚えがある。誰かいますかと一応声をかけた。誰の気配もない。扉のそばのスイッチを探し電気をつけた。30ワット程度のほの暗い明かりがついた。板の間にはうっすらと埃が積もっている。ちょっと不思議な気がした。扉から奥に向かう足跡が見当たらない。ここには随分人の出入りがないのだ。とすると、この扉は誰が開けたのか。昼間ミサヨと一緒に眺めた時は重い扉がしっかりと閉ざされていたはずだ。後で何かを片付けるため明るいうちに扉だけを開けておいたのか。あまりあれこれ考えないことにした。大きく息を吐くと酒臭さが漂った。鏡台は昔見たそのままの場所に置かれていた。最初暗がりでわからなかったが、鏡の面は壁に向けられている。その上床には2本の紐がまるで死んだ蛇みたいにほどけて落ちていた。ミサヨが話した通りだ。なんとなくまがまがしさを感じた。人の息遣いのようなものを覚え振り向いた。扉の外には穏やかな景色がある。情けないと私は苦笑した。いい年をして何が怖いのだ。鏡台を両手に抱え正面に戻した。引き出しに何も入っていない割には重い。分厚いガラスと硬い材質のせいだ。正面ばかりか鏡の裏側にまで黒い漆が塗られている。なるべく正面を見ないように鏡を覆っている布をめくった。斜め上から見下ろすと鏡の面には確かに細かな歪みが認められた。この角度からだと自分の足がぐにゃぐにゃして見える。それでも心のどこかで想像していたような不気味さはない。ほっとため息をついた。しゃがんで鏡台と向き合う私の不安そうな顔が映っている。不安そうに思えるのはこの土蔵の暗がりと歪みで目尻が少し垂れ下がって見えるせいだ。ああこいつだ。顔の真ん中や肩のあたりに白く濁った光がいくつも散らばっている。子供の頃敏夫がやったように斑点の一つを両の手のひらで囲って目を近づけた。手のひらによって光は遮断されているはずなのにもやもやとした映像は消えない。厚いガラスがプリズムの作用を果たして別なところから入った映像をこっちに映しているのか。なんだろうな。子供の時にはただ不思議としか感じなかったが、今見ると映像は現実の景色と思えなかった。
窓から入った明かりが屈折しているとはちょっと考えにくい。離した右の手のひらが鏡台の引き出しの上に触れる。冷たい感触に思わず声が漏れた。大きな虫眼鏡が置かれていた。敏夫はこれで見ていたに違いない。迷わず虫眼鏡を手にして反転を凝視した。ぐーっと映像は大きくなったが、それでも焦点は合わない。ギリギリまで近寄せたり、虫眼鏡の角度を斜めにしていると、一瞬はっきりと見えた。慌てて鏡から顔を離した。なんだ、今のは。虫眼鏡を持つ手が震えている。たった今、虫眼鏡の中を化け物がゆっくりと通過していったのだ。鱗だらけの真っ赤な肌に、大きなコブを背中に四つも背負い、牛のような体に人の顔をした化け物が、一匹じゃなかったぞ。背後の紫の沼では、七八匹がもぞもぞとうごめいていた。おどましさと吐き気が襲った。けれど、その怪しげな世界は、抗えぬ魔力を持っていた。目を、別の斑点に移動させた。そこには、桃色のお空が映っていた。うっとりするほどの鮮やかさだ。遠くから巨大な鳥が飛んでくる。対比するものがないのに、なぜか小屋ぐらいの大きさと分かった。見つめる私の額に油汗が吹き出る。羽があるから鳥には違いないが、それは美しい女の首だった。白く伸びた羽は耳が変形したもので優雅に舞っている。首の鳥は静かに向かってきた。必死で恐怖と戦う。それが虫眼鏡いっぱいになる。首の鳥の二つの目玉から金色の涙がポロポロと溢れていた。半若みたいに開けた口の中には三つ股に割れた舌が見える。舌には無数の針が生え、動かすたびに唇が切れる。私は無意識に自分の唇を舐めた。首の鳥が視界から消えると隣の斑点を見る。異様に腹の突き出た裸の女が暗い洞窟の中で何かを食っていた。ありえないことなのに、私にはその匂いまで感じられる。女は私に見られているのにも気づかず、むさぼっている。しかし、あれは女なのか。冷静に眺めると、それは人間ではない。雲だ。さわさわと真っ白で、長い腕が四本動いている。だが、美しい女だ。私は見ている光景よりも自分の心の方に恐ろしさを覚えた。どうしてこんな薄気味悪い女に愛情を覚えるのか。なんでこいつを抱きしめてやりたいと思うんだろう。女は
不意に私の視線に気づいた。真正面で向き合う。女は私を認めたのか、悲鳴を上げて顔を隠した。私も虫眼鏡を取り落とした。現実がいきなり戻った。体の震えが止まらない。こんな世界を見ては年親おじが狂うのも当たり前の話だ。恐怖と戦いながら私は鏡を布で覆った。一刻も早く土蔵から抜け出して東京に帰りたい。床の紐を拾って布を鏡にきつく縛り付けた。こんなものは誰にも見せられない。虫眼鏡をポケットに入れ、私は扉に後ずさりした。もう少しで外に出られる。兄弟に背中を向けた途端、シュルシュルと音がした。紐がほどけたらしい。でもどうして。私の足は凍った。恐る恐る兄弟を振り向く。鏡を覆った布の両脇からゆらゆらと白くて細い腕が二本飛び出ていた。それぞれの腕にほどいた紐が握られている。腕は下に伸びると布の端をつまんでふわっとめくり上げた。鏡の中に等身大の女が座っていた。四本腕の女が恥ずかしそうに微笑んだ。お母さんだ。突然私には分かった。女はわっと顔を手のひらで覆った。そのまま泣き崩れる。白い背中に綺麗な縞模様が見えた。母のわけはないのだ。私の母は元気で東京にいるじゃないか。なのにやはりお母さんだ。ふらふらと兄弟に戻った。女は慌てて乳房を隠した。丸い銀色の目玉には優しさが浮かんでいた。うちはまだ貧乏なんだね。だからそんなのばかり食べて。言えばいいのに。それで僕はこちらの世界に汚されたの。鏡に向かって何を話し続けているのだ。自分ではない誰かが私の声で話している。お母さんのことは忘れてないよ。いつか帰るからね。誰なんだこいつは。悲鳴を上げたいのだができない。不意に何かが私の中からいなくなった。兄弟の女も消えていた。膝がガクガクと崩れた。どいつもこいつも俺を妙な目で見やがって。貴様ら親戚なんかじゃねえ。何言ってるの。年男の変になった理由がようやく分かった。お前らこそ化け物だ。王子さんどうしたの。その包丁。俺は負けんぞ。この腕が見えないか。俺はお前らとは違う。ちゃんと四本の腕があるんだ。狂ってる。浩二さんの目、敏夫さんと同じ。てめえら、みんな殺してやる。誰か、誰か来て。まずお前からだ。何をするんだ。
やったよ、お母さん。腕が2本しかない化け物を皆殺しにしてやった。俺もお母さんの世界に帰るからね。今回の朗読はいかがでしたか？それではまた次回お楽しみに。